はい、どうも。早速本日のお題を読んでいきましょう。今日のお題は 100% の求める癖をやめよう。こちらを今から読んでいきます。完全とは、しょっぱな間違いだ。完璧とは 100% のことを言います。生活においても人間関係においても成績においても 100% を求める癖を持つ人がいます。もちろん 100% に近い方が理想的です。テストも90点より100点の方が評価されます。しかし 100% を求めるというのは大変努力をしなければならないということです。 90% と 100% とはたった 10% の違いですが、単なる数字上の話です。 90% から 100% に上げようと思えば膨大な努力が必要です。努力、根性、お金、体力、時間など完璧を求め始めること、始めるとキリがありません。テストでは普通に授業を聞いていれば60点はすぐ取れます。さらに念入りに勉強をすれば80点くらいはすぐ手が届きます。しかし80点から90点までスコアを上げようとするとたった10点の違いですが、80点まで取る努力よりさらに必要です。次に90点から95点まで引き上げようとするとたった5点の違いですが、膨大な努力が必要です。95点から100点まで努力をしていると、努力をしている間 に人生が終わってしまいます。そのくらい果てしないということです。完璧主義は身を滅ぼしてしまうのです。完璧完全を現実において実現させようとすると地獄巡りが始まります。 100% という響きにつられ追いかけていると、いつの間にか年を取って死を目の前に目前にしてしまうのです。今日の格言、完璧主義完全主義をやめる。なるほど。100点を求める、どうなんですかね。じゃ逆に120点を目指すみたいな。でも例えば80点を目指しても100点を目標にして、この通過点に80点があるということだから、どうなんですかね。80点取ろうと思って80点取れればいいですけどね。その80点取ろうと思うのが、それが 100% の意気込みだったりするかもしれないし、腹8分目もがいいっていうのもわかるし、よくわかりません。とりあえず自分なりに努力するのがいいんじゃないですかね。ということで本日はここら辺でおしまい。ドロン。